分かってるよ、君も能力者なんだろう。君は一体。そんなに怯えないでくれよ。君も能力者で僕もまた能力者、ただそれだけのことさ。よく言ってる意味がわからないな。とぼけても無駄だよ、僕には何でも見通しなんだからね。買いに行く僕そんな話に興味ないから失礼するね。孤独なんだろ。え、能力者に生まれた限り自分のことなんて誰も理解してくれない、それは一生つきまとう永遠のテーマさ。おっと、ここで提案。能力を持つ僕と手を組まない？手を組む？そう、孤独な二人がタッグを組む。その瞬間、僕たち二人はこの地球をも支配する力を持つ。なんとも素敵な話だろう。地球をも支配って、君の能力は一体？おっと、そんなに焦んないでくれよ。しかも今ので君が能力を持ってるってことを認めちゃってることになるよ。君の能力を教えてよ。時を戻すことができる。おい、マジかよ。君の能力がまさかリセットだったとは。リセット？アビリティナンバーだよ、君の能力を示す。アビリティナンバー？ダメだ、笑いが止まんないよ。ずっと探していたの、その能力を。無敵だよ。僕たち最強のコンビになっちゃうよ。ジーザスクライシェス。最強のコンビって君の能力は一体？僕のアビリティナンバーはアンダースタンド。アンダースタンド？そう、その人間が能力を持っているかどうか分かる能力。分かる能力？それだけ？そうさ、夢のようなコンビの誕生だ。 I have a dream。 待ってとこ、ごめん。それだけなの？その人間を見つめ首をかしげる、その瞬間その人間が能力を持っているかどうか分かる、それがアンダースタンド。 Do you understand? めんどくさいなこいつ。今日から君のパートナーになる折り立てだ、よろしく。折り立て？アンダースタンド、アンダーを示す下、スタンドを示す立つ、二つを合わせて折り立て。珍しい名前だな、しかも偶然な。アビリティネームだよ。アビリティネーム？本名はゴンダ。ゴンダ？気軽にゴンちゃんって呼んでね。折り立ては何だったんだ？で、君の名前は何？村上。村上くんね。君の能力はよく分かったけど、一体何を企んでるんだ？そこだよね。いいかい？大事なことだから一度しか言わないよ。この世僕のものにするんだ。今なんて言ったろ、一度しか言わないって。いいよ君、面白いよ。いいかい、大事なことだから一度しか言わないよ。この世僕のものにするんだ。今なんて言ったろ、一度しか言わないって。いいよ君、面白いよ。しょうがないな、サービスだ。もう一度だけ言おう。この世を僕のものにするんだ。なんだ、聞こえてたのか。挨拶代わりに時を戻したまでだよ。いいよ、ゾクゾクしちゃうよ。リセット、素晴らしい能力だ、合格。君はなんでそんな上から来れるんだ。なんでって、君と同じ能力者だからだよ。冷静に考えて、君の能力はそう大したものじゃない。カッチー。君、もう一度でも言ってみろ。ただじゃ置かないからな。君の能力はそう大したものじゃない。カッチー。君、もう一度でも言ってみろ。ただじゃ置かないからな。すまない、二度と言わないよ。君の能力は相対したものじゃない。カッチー。君、もう一度でも言ってみろ。ただじゃ置かないからな。すまない、二度と言わないよ。僕を怒らせたら手に負えないから、ほんと二度とこんなことしないでくれよ。君の能力は相対したものじゃない。カッチー。君、もう一度でも言ってみろ。ただじゃ置かないからな。すまない、二度と言わないよ。僕を怒らせたら手に負えないから、本当二度とこんなことしないでくれよ。やる。君の立ち位置はどうなっているんだ。危ない、逃げよう。バラすよ。え、
君の両親が君の能力のこと知ったらどう思うだろう。このことがマスコミに漏洩したらえらい騒ぎだよ。脅しか最低だな。最低で結構、君という最高の能力が手に入るんだからね。おっと、能力使って逃げようとしても無駄だよ。え？僕は普段学校にも行かず都内を徘徊し能力者を探し回ってる。気持ちが悪い。しかも僕が開発したこのアビリティレーダーは半径5キロまでならその存在を確認できる。もはや君の能力は必要ないじゃないか。その通り。その通りでいいの？だからいずれにせよ僕は目的が達成されない限り君が能力を使って逃げ回ったところで見えない僕に追いかけ回されてろくに来たこっちもしないのさ。しかも僕が開発したこのアビリティ…なんで？僕は時を戻せるんだよ。うそーじゃーん。こんなこともあろうかとまだ持ってるんでした。ちゃんちゃん。うそーじゃーん。こんなこともあろうかとまだ持ってるんでした。ちゃんちゃん。なんかやってみしろよ。何がおかしいんだ。レーダーは何があってもいいように家に帰ればたーんとあるのさ。なんだって。1万はくだらない。1万、もはや工場じゃないか。そう、工場を作った。あ、作ったの。だから今こうしてるうちも自動装置で作られているのさ。一体君は何が目的なんだ。何がそこまで君を動かす。復讐だよ。復讐。僕はこの世を平和にしたいんだ。そのためにはあの男を許すわけにいかない。あの男を野放しにしたら頭が痛い。ちょっと大丈夫。そいつはすごい能力者なのか。説明したらキリがないよ。あ、そうだ、君、僕の過去に行って見てきてよ。え？今を経験してる君からしたらここも過去になる。だからどうせここにも戻ってこれるんだろう。君、そんなことまで。その全貌を見たら君は驚愕することになるだろう。僕はその悪を倒しこの世を平和にする。それが目的だ。そんな目的が。てっきり僕は君は地球を支配するとかそんなことを考えてるのかと勘違いしてたよ。分かった、行ってくれ。ひどい有様だったろ。君、同級生のヤンキーにめちゃくちゃいじめられてるじゃないか。そうなんだよ。そうなんだじゃないよ。僕はてっきり悪い能力者がいるのかと思って。あのヤンキーとつかの梅干しグリグリは立派な能力だよ。あれは単なる腕力だ。終わりだよ、あいつを自由にしたら。大丈夫だ、あの手のヤンキーは社会に出たらきっちり更生するタイプだ。君は子供の秩序が乱されてもいいっていうのか。大げさだよ、君一人の問題だろ。現に奴によって僕の服装が乱されている。え、ブレザーに学ランを着てこいって言うんだぞ。道理に違和感があると思ったら。それ以来学校に行かなくなった。もともとはそれで。 Do you understand? その使い方悲しすぎるよ。分かったの自体が。でもね、今日僕は君という強力なパートナーを手に入れるんだ。能力に対して世界観がすぎるんだよ君は。さあ今こそ手を組もう。僕たちの力を思い知らせてやるんだ。ほぼ僕の能力頼みだろ。いい加減にしてくれ。君も孤独なんだろ。僕も同じだよ。小さい時にこの能力に気づいてから人とうまく話すことができなくなった。それ以来友達はできなくなりいじめられるようになった。なんでこんな能力持っちゃったんだっていつも思うよ。だから能力者は孤独なんだよね。村上君、君も僕と一緒でちゃんとした友達なんていないんだろ。僕めちゃくちゃ友達いるよ。じゃあなんで孤独なんて言葉に引っかかったの。最近彼女と別れてその言葉にナイーブになってたんだ。彼女なんている生活を。なんか一人で盛り上がってるとこごめんね。裏切りだよ。違うよ、君も僕をバカにしていたんだね。何言ってんの。違う、今こそ僕の能力をフルパワーで。フルパワー。君、まだ秘められた能力を。お前は能力を持っている。大きい声で言っただけ。こいつ危ねえ。
僕を怒らせたの。ああ、しまった。この指落ちれば能力使えないんだろ。くそ。話してほしかったら僕の言うこと聞くんだ。僕の指示通り能力を使うんだ。なんださあどうする。ああ、分かった、分かったから話してくれ。なんだあのヤンキーとつかの無防備な赤ん坊の頃の過去に戻って。神田君それはダメだ。うんち漏らしてる写真を撮ってこい。それを僕がばらまくんだ。可愛い注文だった。ああ本当に。うんち漏らしてる写真を撮ってこい。それを僕がばらまくんだ。やっぱり可愛かった。さあ目的を果たすんだ。君も悪魔の裁きに手を染めてもらうよ。悪魔の裁きって雰囲気だけ一丁前なんだよ。分かったよ。さあそのまま逃げようとしても無駄だからね。え？僕は目的が達成されない限り君のことを一生でも追いかけ回すことができるんだから。勝って。それでは禁断の写真をお待ちしております。言い回しよ。あともう一つ条件がある。話が違うぞ。いいや聞いてもらうよ。なんだ。戻ってきたら友達になってね。おお。約束通り写真を渡すことにしたが、友達になるのは面倒くさそうだったので。分かってるよ。君も能力者なんだよ。そんなに怯えないで。怯えてないよ。君も能力者で僕も。君も能力者。Do you understand? 知ってるか。いろいろ。大丈夫。これ戸塚の写真、ね。え、なんで？うん。孤独なんだろ。孤独なんだろ。孤独なんだろ。君も孤独なんだろ。これで済ました。なんか消せないな。